出させてもらってますけどね。3度目でちょっと飽きてきましたはい、ね。漫才やらせていただきます。お願いします。いいやね、今年度いろんなことあったね。いろんなことありましたね。いろんなことありましたよ。多分なんかある。ああ、AKB の前田あっちゃん。前田敦子さんがね。AKB 引退だってね。AKB 引退しましたね。はい。ね、でもいろんな名言とか残してますね。AKB のことは嫌いになっても私のことは嫌いにならないでください。あれ泣けましたね。お前それ逆だろうがよ、お前。なんで AKB のこと嫌いになって私のこと嫌いにならないでください。クソ野郎じゃないか、お前。違うの、それで言ってクソ野郎だよ。AKB つながりで言ったら他にもあるじゃん。峯岸みなみがね。峯岸みなみさんがね、鼻坊主にしましたね。男でエロいことですね。そういうこと言わなくていいんだよ、お前さ。ね、でもね、そのね、峯岸みなみさん今ね、カツラつけて、ライブとか公演とか出てるらしいですよ。フラインゲットですね。やんなくていい。いや、まあ他で言ったら、ファンキーモンキーベイビーズ。そう、ファンキーモンキーベイビーズ知ってます？知ってるだろうからね、反応はできないけど。いや、DJ ケミカルさんがね、なんか家のお寺を継ぐとかね、それでそうやめちゃう。でも結構面白そうですね。面白そうとかそういうことはしないよ。しないって。そんなことしないってね。いや、やっぱね、それやめちゃう人とかもいればね、出てくる人とかがいるよね。すごいね。そう、今年度ね、超大ブレイクしちゃったね、もうピン芸人ね。ワンフレーズ。いつやるの今ですよ。それは林先生だよ、お前。塾の講師だわ。あれ芸人じゃない？芸人じゃねえよ。人を顔で見るな。いやね、ちょっと前で言ったらね、日本アカデミー賞ってのもあったね。日本アカデミー賞ね、今回ね、霧島部活やめるってよとかがね、受賞したんかな。そうですか。そうですそうです。霧島部活やめんの？それはお前の学校の霧島の話だよ。映画のタイトルの話してるからさ、それは関係ないよね。でもね、他にもね、昔に受賞した作品とかでも面白い。ありますね、結構。知ってます？南海キャンディーズのね、しずちゃんがね、主演だって。ブラガールね。ブラガールだよ。ストリッパーじゃねえか。全然違う。ストリッパーの話じゃないから。でもね、他で言ったらね、世界の中心であれ有名な品川庄司の庄司さんってお前愛を叫ぶんじゃないよね。他で言ったらね、ジブリ作品なんかもね、受賞したのがあって、そうアシタカとサンがね、その山で。もののけ姫だよ、お前よ。何してんだよ、物探さなくていい。アシタカー。そういうねえんだよ、愛叫ばない。いや、なんかね、ジブリの作品で言ったらね、受賞してない作品でもジブリの名作多いよね。名作多いですよね。俺が好きなのね、猫がね、助けてくれるから。猫のちゃぶ台返し。猫の恩返し。猫に何したんだよ。マラソン走ってられっか。それは猫ひろしさんなんだ。猫ひろしさんね。あとね、他で言ったらね、地中海を舞台にした飛行艇のかっこいいとはこのことだみたいな。紅のブッダね。紅の豚だよ、お前さ。教祖さんの戦闘機の何やってんだよ、お前さ。そんなことして悟りたいよね。悟れないブッダはただの人。だけどさ、そうだけどさ、悟ったからブッダってそういう有名になってるわけでしょ。じゃあなんかさ、他でなんか有名な映画とかあると宇宙戦争を舞台にした宇宙の戦争を舞台にしたスター・ウォーズだ。なんで借り上げたんだよ、お前さ。ブッダ出てこない。ブッダ出てこない。他にも恋愛映画。不朽の名作ね。名作ね。ローマの休日。ローマの休日だろ、お前さ。なんでばあちゃんの休日に似てんだよ。下界に。もっと若い子で若い子。ローマの休日。ローマの休日でもねえんだよ、お前さ。じゃあつけていってけ。つけていかねえだろ。つけていかねえだろ。全然関係ねえだろ、お前さ。じゃあ他で有名な作品とかある。宇宙人との交流を描いた。宇宙人との交流を描いたね。ETC。ETC じゃ高速乗ってんじゃねえよ、お前。やっぱローラじゃねえか。築地から来るんだよ。ね、あとなんか有名な作品。あとあれ日本映画で織田裕二が主演のね。織田裕二主演。踊る大道さんっていう。誰だよそいつよ。大道さん踊って何が面白いんだよお前さ。大捜査線。大捜査線。泳ぐ大捜査線。泳がねえんだよお前さ。室井さん聞こえるか。聞こえねえぞ。多分聞こえない。どうした。正解。室井さん覚えてない。正解教えてよ。これね。踊る大捜査線っつうんだよ。なんでいまいち見てくれんだよお前さ。ピンとこいよお前。他なんかあとね、最近ね映画ですよ。アメリカの映画でね、昔話をリメイクしたの。昔話リメイクした。ブスの魔法使いっていう。ブスの魔法使いってどんな魔法使いでお前さ。ブスの魔法使い楽しかった。クズの魔法使い。クズの魔法使いでもね、お前どんな魔法使うんだよ。とりあえずエロい女10人出てこい。マジでクズじゃねえか。オズの魔法使いや。あと渡辺謙が主演やってる。渡辺謙。侍がモチーフに。トム・クルーズも出たやつだな。ガスト侍って。ガスト侍じゃねえよ。なんでファミレスでやってんだよお前さ。でもサイゼリヤ侍。ファミレス違いとかじゃねえんだよお前。サイゼリヤの関係ないからね。ラスト侍だろそれ。ラスト侍ですね。こうやってね映画いろいろ紹介してもらったけどさ、いつ見るの？今夜。今でしょ。